私また発見してしまった。また診療が安く済ませる方法が発見してしまった。そうね、皆さんチケットショップご利用ください。私それでちょっとね、例えばギフト券買うんですよ。500円の、ね、チケットを496円とかね、480円で買うわけ。例えば弥生券のチケットとかね、使い切らなくちゃいけないんで、だから、弥生券とかって700いくらとかじゃない？でとりあえず500円買って300円は現金でっていう感じでやるわけです。ね、例えば買ったのはドン・キホーテのチケット1000円を3枚と、あとはビッグカメラを、ね、1000円3枚と、それとあとはケンタッキー500円とマクドナルドのやつ、あれマクドナルド入ってないの？マクドナルド買ったはずなんだけど、あれマクドナルド入ってませんが、マクドナルド買ったはずなんだけど入ってなかったんですよ。あとね、日高屋でしょ、その500円、弥生券500円、ほともっとで使います。もっともっとはね、200いくらだったりするからね、弥生券に使った方がいいね。こんな感じかな。あとは西口の行くところにチケットショップがあって、ね、あと新たなところにあって、そっちの新たな方のチケットショップは、そういうギフト券が充実してます。はい。で、西口の方の、吉野家かな、松屋の前かなんかのチケットショップは、ね、西武線の、なんていうの、電車のね、なんていうの、乗り放題っていうかさ、端から端まで乗るってやつが、ね、私440円なんですが、電車賃ね、片道が330円、110円安く買えっていう、そういうなんかせっこいことやっております。ね、チケットショップも、現金を持ってばいい。あとペイペイ使えたりするんでね、ペイペイも使えるんで、ペイペイで買ったりとかして、ね、安く済ませると。で、ペイペイを使うと、ペイペイが 3%、ね、付与ポイントがつきます。ね、一度で二度美味しいというチケット。なんとそういうなんかね、側ざま動いてしまいました。で、ね、っていうのがあります。それです。あとはドン・キホーテで準備しましょう。コンビニはダメです。ね、ジュース、ね、安く買えます。お酒も安く買えます。ね、ドン・キホーテ、例えば冷凍食品、ホテル泊まる場合にね、大体電子レンジがついてるじゃないですか。だからそこで、ドン・キホーテで安い冷凍食品買うんですよ。スパゲッティとかが128円とかで売ってるんで、買って安く済ますとかね。だからそういう、なんていうの、漫画喫茶とかを利用してね、そこのグランカスタマーのカレー食べ放題食べたいね。そういう方もあるけど、ただでご飯食べてる方もあるけど、そればっかり来ちゃったら、例えばドン・キホーテでして冷凍食品を買うと128円でスパゲッティ買うとかね。あとはつまみとか持ってるんで、いいですね。ドン・キホーテを利用する方も覚えちゃいました。そっかって、コンビニでもドン・キホーテかと思って。そう、ドン・キホーテはペペ使うのかちょっとわかんないけど、タバコ持ってるからね。そう。でね、ドン・キホーテの、なんていうの、チケットで、ね、タバコも買えます。なんで、いいですね、そう。タバコ安くはなんないけど、それでキャビン持ってたんでね、いいですねっていう感じです。そう。だから、ちょっと1000円のね、ギフトをね、チケットショップでちょっと安く買ってね。で、500円のやつをちょっと安く買って、ちょっと浮かせて、ね、そのギフト券っていうのは、お釣りが出ないんで、なんていうの、安めに、買っといてね。それで、プラス300円とかを足して、現金で。もしくはビビとかも使えるんで、ね、で、なんか安く、それに安くっていう、ビビを使うと3%ボーナスついね、そういうかわかんない裏技も覚えてしまいました。ね、頭回していかにね、安くあげるかって、ね、ドン・キホーテを使う。チケットショップを使う。電車中活とかね。ご飯のかすとかね。ありますわよ。で、チケットショップ、ね、どっちでもペペ使います。素晴らしいです。素晴らしいです。皆さんね、貧乏だからこそね、究極のとこまで、ね、突き詰めていくっていうね、素晴らしい技を覚えていってるので、何もね、貧乏もね、悪いことばかりでございません。貧乏であることで、チケットショップ見てね、チケットショップかと思って、そう。で、例えばね、高速物なんかはもう格安でね、出てるんでね、ウィズナーとかっていうのがいいかな。プレミアで1100円払うとね、
年間かな。そうすると月かな、わかんないけど、それ1100プラスされたら、まあ、年間だと思うけど、1100プラスされると300円安くね、チケット入れるっていうのがあるんですよ。エリーナっていうのが、まあ、昼便も夜便もあるのでいいですよ。安いですしね。そうね、私はなんかミリナーとかいうのを今コスコスで利用しますね。で、まあ新幹線のチケットとかもね、チケットショップ売ってるんで、そうすると安く買えたりもするんで、もうね、今私はもうとにかく高速バスですね。高速バスがいいです。安いし、そのトイレについて安い方の高速バスで、タバコ安いから。で、バスとかで行けるってね。逆になんか新幹線とかの方がね、東京駅まで行かなきゃいけなかったりですね。そうそう。とりあえずは新宿まで来ちゃってさ、入間から。それで新宿では少し休んだりとかして満喫とかね。で、それでバスタ行って、バスタからもう、バスで行っちゃうと。寝てれば着くっていうね。昼便の方が高いね、ちょっとね。昼便が割と高なんで、まあ、あえてね、まあじゃあちょっと夜までさ、過ごして、夜バスタ行って、まあバスタから、夜便だと安いから夜に行くとかね。そういう魔法がございますね。貧乏万歳。貧乏だからこそ続いたこのきっかけまだ。皆さんどうぞこのアイデア扱ってください。また出ようかしら。いえ。でも結構ユースフルな感じを出してると思いますからよろしくお願いします。